長だよね。泉先輩は怖くないっすよ、全然ね。怖くないですね。ほら、でもなんだろう、なんかマイペースだなってこうイメージ。嘘、そんなイメージ？嘘、みんなと協調性があるでしょ、すごく。あんまりないか。あんまりないですね。嘘、そうかな。うん、あのこう なんだろう、こう流れに任せてるみたいな。うん、別に自ら何かをするわけでもなく、何もしないわけでもないみたいな。あ、でしょ、何もしないわけじゃないんだよ。あの、いつもヒカルンさんってレッドブル飲んでますよねとか言われちゃって、もう終わったと思って。それちょっとショックだね。もう終わりましたよね。終わってるとは言えないけど、レッドブル好きなんだね。いや、なんか、いや、これないともう今日一日頑張れない。やばくない？嘘でしょ、本当に。あれ、ネクラじゃないよね。やばいんですよ、本当に。言われて、誰に言われたっけな。でも誰に言われたの？ほっちゃんか、うん、あとゆめたん、どっちかに言われて。ゆめたんってどっちの？あ、ゆめたんね、ゆめたん、ゆめフォイじゃない方ね。そうです、うん、あの二人ともワンレンだけど、うん、ベッキーっぽい。はいはい、わかりました。で、そう言われて、もう本当にで、あれから、あれからその言葉がレッドブル見るたびに引っかかって。あ、飲めなくなっちゃった。そう、なるべく飲まないように。いや、影響されてるよ。そうです、すごい影響されやすいから。やばい、そうなんだ。やばいです、やばいです。そっか、辛いですよね。辛いね、それは辛い。彼女たちは飲まないんですけど、ミスさんとかもあんまり飲まないじゃないですか。飲まない、飲まない。やっぱ若いと飲まないのかな。飲まないんですよ。どうしたら立ち直れそうにない？大丈夫、のんちゃんみたいにガブ飲み、メロンソーダとか飲むしかない。あんなのって言っちゃった。あれ飲む？私飲んだことないんだよ。飲まないですよ。美味しい、あれ。知らないですよ。あれ飲めない。メロンソー飲みます？飲まないよね。結構飲む人いない？でも飲まないです。ファミレス行ったら、なんかファミレスにはメロンソーダ飲みに行くとかいう人がたまにいて。私ウーロン茶飲みます。ウーロン茶飲むよね。これですかね。これですかね。